んにちは。あー、こんにちは、どうも。ご無沙汰してます。ずっといなかったからさ。最近。塩だれ。寒いですよね。そうですね。なんか風がなんか冷たいですよね。そうなんか。お疲お疲れ。おにぎりだったっけ？おにぎりあるよ。おにぎりだね。米が食いたい。久しぶりのたこ焼きだね。うまっ。風なくなったかも。ね。うん。その風の予報の元からに特別に気象のあれがあるんだろうね。すごいね。なんでもあるね。とりあえず復帰したから、まずはノンアルからね。燃えない。ああ、もう。何を？ああ。よいしょ。あああ。もう。行くぞ。これぐらいだな。この間のでかすぎだな。たぬきこだったら別にね、うん。あのぐらいでかくてもいいかもしれないけど、この間風があったんだっけか。ちょっと風があったっけ。風があったね。途中で出てきちゃったんだね。うん。あったかいあったかい。うん。今強風警報が出てます。なんか外はえらいことになってるみたいだけどね。後ろのグループはやばいやばいって騒いでます。やばいやばい。うちらこんな飲んでていいだろうか。しょうがないね。は乾杯。い。はい。ねでももう帰ってきたって感じだよね。ずっと帰ってきた。帰ってきたって感じがする。なんかわかんないけど一周回って帰ってきたって感じがする。警報の車うるせえ。ねえ。飲みすぎにご注意くださいって言ってるね。そう違うよ。
今日はほら肉とか刺身とかないからキャベツにね、お金をかけたね。海や。うん。麓っ腹よりお知らせです。うん。本日強風予報が出ております。暑いね。暑いね。これをフロント閉めたら急に温度が上がるよね。うん。食べます。じゃあ一つ。わさび一つ。次どうしようか。次ももうちょっと短期。まあ天気から見てよ。うん。 2月の第4のうん。結婚記念日に行っちゃう。うん。何回目？ 30。ん30。そんな？あ、風来る。ん？風来る。風が来る瞬間が。あ、もうあれか。風が来るのが分かるってのはすごいね。うん。また眠くなってきちゃった。さっき寝てた。今日はほら酒飲むと思ってさ、これ持ってきた。孫の手も孫の手持ってきた。また吹いてきた？焚き火を禁止させていただきます。